マコナリです。よくネットなんかで時代遅れの言動をしている大人なんかを見て、あいつは老害だ、邪魔でしかないって言ったりしますよね。老害というと年を取って発症する病気のようなものだと思われがちですけど、そんなことはありません。実は20代30代であったとしても老害行動はやってしまうんです。あなたも気づかないうちに老害行動をしてしまっていませんでしょうか。ということで今回は邪魔でしかない老害行動トップ3を発表します。いつもだとランキングの一つ一つをがっつりと紹介していくんですけど、今回は比較的さらっといきます。こんな老害行動はダメだよということを理解してもらった上で、その次に一体なぜそんな老害行動を取ってしまうのか心理分析をしていきます。そして最後にはその分析結果を踏まえたあなたが年を取っても老害にならないための明快なアクションプランを一つ提示します。このアクションプランをみんながやるだけで日本は激変するとさえ思ってます。あなたも必ず今日から実践してほしいです。では早速老害行動のランキングからいきましょう。老害の行動第3位。第3位は頼んでもない自分の話をずっと話すことです。あなたも一度は食らったことあるはずです。おじさんおばさんの過去話、自慢話の被害に、あれやられるとね、へーすごいっすね、やばいっすね、かっこいいっすねしか言えなくなるんですよね。頼んでもない話をされたっていうことで言うと、私が一番びっくりした今でも覚えてるエピソードがあるんですよ。大学時代に神奈川県相模原市に住んでたんですけど、その家の近くのラーメン屋に行った時の話です。家の近くに小さなボロッボロのラーメン屋さんがあって、ほとんど人が入ってるとこを見たことなかったんですよ。人はいないんですけど看板にでっかく日本一うまいって書かれてました。怪しかったんでずっと行かなかったんですけど、ある夜にお腹が空きすぎてどうしてもラーメン食べたいなと思った時に勇気を出してそのお店に行ってみることにしたんです。日本一うまいって自分で書くぐらいなんで、もしかしたらとんでもない穴場かもしれないぞって思ったんですよ。昔で言うところの週刊ストーリーランドみたいな雰囲気のあるお店です。店にガラガラって入るとピークタイムなのにお客さん誰もいなくて、山賊みたいなヒゲのおっちゃんが一人でなんか切り盛りしてるんですよ。店入って一番推しのメニューを見たんですけど、一番のおすすめがちゃんぽんなんですよ。ビビりましたよ。日本一うまいラーメン屋の一番おすすめメニューがちゃんぽんなんで、これは予想できなかった。注文したら20分ぐらいかかってちゃんぽん出てきたんですけど、なぜかプチトマトが入ってました。味はねリンガーハットの方がうまいですね。こう黙々とね一人で食べてたんですけど、そしたら突然その短足みたいな店主がバカでかい声で喋り出したんですよ。おう俺のせがれがよ、ニューヨーク行ってんだよ。5秒くらいシーンとなりましたね。誰に話してるのか全然分かんなかったんですけど、どう考えてもその人と自分しかいないんで自分に話してるんですよ。え、せがれがニューヨークって何って思ったんですけど、無視しても怖いんで、え、ニューヨークですかって返したら始まってしまったんですよ。おっちゃんの自分語りが息子の自慢から始まって、私が福岡市出身だと話したらプッツン来ちゃって博多ラーメンディスり出したんですよ。その人曰く本物の豚骨は熊本ラーメンらしいんですよ。博多ラーメンは邪道だ、持論を展開してたんですけど、私はいやこの人さっきまでちゃんぽん作ってたんだよなって思ってました。こっちはへえそうなんですねって薄い回答をずっとしてました。20分ぐらい延々と自分の話を聞かされて、マンツーマンなんでめっちゃ辛かったですね。バカでかい声で自分の話されると迫力があるんでね、張り付けにされちゃうんですよ。皆さんも長々と話をされたことありませんか。老害の特徴第2位。第2位は年下に対してマウントを取ることです。年下に対してマウント取る人いますよね。年下というか自分よりも弱いと思っている存在に対してですね、後輩や部下や女性や子供に対して小バカにした態度を取る、求めてないアドバイスをする、絶対に間違いを認めない、こんな態度を取る人がたくさんいます。私の YouTube にもなぜか現れるんですよね。長文説教おじさん、私に対して説教してくるんですよ。開業なしのこう文字壁で論文みたいな分量でコメントしてきます。こいつはまだ青いな、まだ30歳か、何も世の中のこと分かっちゃいねみたいな書き出しでバーッと書いてるんですよ。ちょっとねこれ失礼かもしれないんですけど、こういうの見るとね毎回どうしても笑っちゃうんですよね。自分でタップして見た動画に対してポチッとブロックすれば一生見ないで済むのに、丸一日かかったんじゃないかってい こう長文コメントをねぶち込んでくる人、これって渋谷の道を歩いててマナー違反で気に食わない人がいたとしたら、いきなり話しかけて丸一日説教するようなもんですよね。もはやこれ一周回って愛ですよね。普通のファン以上のガチファンです。ちなみにそういうアンチコメントは私はほぼ読まずにチャンネルに表示しないボタンを押してます。これを押したら本人は投稿した気になってるかもしれないですけど、私は他のユーザーの目には触れないんで気分を害することはありません。この仕組みチャンネル保有者にすごい有利ですよね。アンチがどんなに一生懸命コメントしても一回非表示にしちゃえば二度と出ないわけですから、それでもアンチの人は頑張ってコメントしてるんですかね。これはいつも言ってることですけど、自分の目と耳に入る情報はいくらでも自分でね選べるこの時代に、わざわざ
ざアンチ行動を取るっていうのはもはやファンですよね。嫌だったらフォロー外すかミュートするかブロックすればいいんですよ。こういう YouTube とかの話だったらミュートすれば終わりなんでいいんですけど、職場とか家族とかリアルの人間関係でマウントを取ってくる老害行動をする人がいたら本当に厄介ですよね。最初から話を聞く気が全くない、とにかく何かにつけて文句をつけてくる人にはもうどうしようもないですよね。老害の行動第1位は自分がわからないものを否定することです。自分が知らないことだったり新しいものに対して強い抵抗感を示すことです。わかりやすい例で例えてみましょう。あなたの目の前に日本だと絶対に食べないような異国のグロテスクな料理が置かれたとしましょう。その料理はある国ではねメジャーな誰もが食べるものだそうです。この時に人が取る行動は3つです。積極的に食べてみようとする、自分に合わないと食べない、こんなの食べる人は絶対におかしいと非難する。一番得られるものが大きいのは1です。少しでも良さを知ろうと努力すること、自分の価値観が広がりますよね。食べないっていうのは普通の行動です。問題なのは3です。自分が理解できないものに対して全否定をしてしまう人。その人が納得できないかもしれないですけど、その人に何か危害を加えるわけじゃないんですよ。にもかかわらず自分が嫌だというだけでその存在自体を否定する人がいます。これが老害行動です。人間誰しもね、自分がわからないものに関しては抵抗感を示すものです。それは自然なことですよ。みんな自分がストレスを感じずにいられるコンフォートゾーンにいたいですよね。それは誰しも同じなんですけど、老害の人は自分のコンフォートゾーンの外にあるものを全部攻撃してしまうんです。例えば世の中に新しいサービスが出てそれを使っている人がいた時に何かとケチをつけて一つもいいところを見つけようとしないとかですね、新しいものだけじゃなくて自分に関係ないものに対してああだこうだ文句を垂れるのも老害ですね。テレビでたまたま見た芸能人の不倫とかに関してああだこうだ言い続けるのもこれも老害です。ケチをつけるのが癖になってしまってるんですよ。今老害行動トップ3を発表しました。頼んでもない自分の話をずっと話す、下の人に対してマウントを取る、自分がわからないものを否定する。一体どうしてこんな言動を取ってしまう人が世の中にいるのでしょうか。その心理をこれから私が分析していきます。分析をすることで私やあなたが老害行動を取らないためにはどうしたらいいのかも導き出されます。分析には免疫マップを使います。免疫マップというのはなぜ人と組織は変われないのかというハーバードの教授が書いた本の中に出てくる分析手法です。こちらは必須読書だと思ってるんで概要欄のリンクからぜひポチって読んでくださいね。この免疫マップのとても有益だなと思っている考え方が裏の目的と固定観念です。人がやってはいけないような行動をつい取ってしまう、自分ではダメだと分かっているんだけどなかなか変われない、そんな状態に陥ってしまうのはダメな行動を取ってしまう裏の目的と固定観念があるからだと、という考え方を土台にしています。嫌われる勇気で一躍有名になったアドラー心理学の目的論なんかも同じ考え方です。余談ですけどいろんなジャンルで普段から勉強していると知識がつながる瞬間があるんですよ。言葉は違うけどこれとこれ同じこと結局言ってないかっていうのが、違う時代の違う分野の人たちが結局同じところに行き着くって興味深いですよね。話を戻します。人間に本当に裏の目的というのがあるのか、人間のこう頭のね脳みその中には裏の目的というのを考える部位があるのか、その真実はね分かりませんよ。というかこういうのって考える意味がないんですよ。大事なのは裏の目的があると考えることによって前に進めるということです。人が成長しよう、誰かの成長を促そうとしている時にこの人はもともとこういう性格だからと、過去にこんな経験があったからと、原因論を元にした考え方だと何も物事が前に進みません。裏の目的があると定義することによってより深く内面を理解することができます。アクションプランにつながるんですよ。そのアクションプランで確実になるかわからないけど前に進むことができます。だから価値があると思うんです。免疫マップなんて意味がないと思う人がいるとしたらぜひ代案が欲しいですね。では老害行動を取る人を免疫マップで分析していきます。今回は私なりの超シンプル版の免疫マップを使います。この分析は分かってると思いますけどあくまで自分の推察です。必ず全ての人に当てはまると思わないでください。私の一見解ではあるんですけど大部分の老害行動を取る人にとっては図星なんじゃないかなと思ってます。私なりのシンプル版免疫マップのフォーマットはこれです。左にやってしまうダメな行動、真ん中に裏の目的、右側に強力な固定観念と書きます。ダメな行動は今回は自分がわからないものを否定すると書きます。こういった行動を取ってしまう人はどんな裏の目標があるんでしょうか。今目標って言葉を使いましたけど目的でも目標でも大体同じ意味なんでどっちでもいいです。私はこう推察しました。理解できないものを非難してわからない自分を肯
定することで自分が価値ある人間だと示したい。一言で言うと寂しいんです。自分が孤独になりたくないから、わからないものを否定して自分は今のままで価値ある人間だと示したいんです。では次に固定観念について考えていきましょう。裏の目標を作ってしまうのは強力な固定観念があるからです。この固定観念は言ってしまえば勘違いです。私は次のような固定観念があると考えました。知らないこと、新しいものを受け入れると自分の価値が下がる。批判すれば自分は正しい人間だとアピールできる。この2つ落ち着いて考えてみたら完全に勘違いですよね。新しいものを受け入れたとしても価値は別に下がりません。むしろ柔軟にいろんな知識を受け入れていく方が自分の価値は上がっていくはずです。人を批判したからといって必ずしも賢い人間だと思われないですよね。むしろ意味もなく、大した根拠もなく否定ばっかりしていると自信のない愚かな人間だと思われてしまいます。私がこの分析を通じてお伝えしたかったことは、どんな考え方を持てば老害行動を取らなくて済むのかというところです。簡単です。今挙げた2つの強力な固定観念を持たないように逆に考えたらいいんです。知らないこと、新しいものを受け入れると自分の価値はむしろ上がる。人を非難したところで自分は正しい人間だというアピールにはならない。もちろんこのことをね、分かっていたとしても次の日からスイッチを押したように完璧に変わることなんて絶対ありません。私は意識しましょうとか注意しましょうとか人に言うのはあんまり過ぎてないんですよ。だって意識してくださいで変われば苦労しないですよね。なので私のチャンネルでは抽象的な言葉で終わらずに、明日から取り組みやすいアクションプランに落とすようにしています。では最後のアクションプランに行きましょう。老害行動をしてしまう間違った固定観念を捨てるアクションプランを一つお伝えします。もちろんね、これが全てとは言いませんけど、アクションしやすいはずです。アクションプランとは、溜めたミーハーになることです。あなたはお前ミーハーだなと人をバカにしたことはありませんか？気持ちはわかるんですよ。自分の意思ではなくて、みんながやってるから自分もやるって考える人、かっこ悪いなと思っちゃいますよね。でも思うんですけど、お前ミーハーだなという人に限って大して特別なことやってないですよね。ただ新しいことをやっている人をバカにしているだけ。そうやって何もやっていない自分を肯定したいだけ。まさに老害行動です。これからの時代は特に嫌じゃないことは何でもやってみた方がいいです。ただ何でもかんでも新しいものに飛びつくのは良くないです。よくこう新しいものとかを買いまくって、あれもいいよこれもいいよって勧めまくる人いますよね。あれは新しいものを使っている自分、最先端にいると思っている自分に酔ってるだけです。新しいものを試すのは大事なんですけど、盲目になっちゃいけないんですよ。なのでおすすめするのは、先ほども言ったように冷めたミーハーなんです。新しいもの、流行りもの、人がおすすめしてくれたものはとりあえず迷わず使ってみる。お金払ってやってみるんだけど、盲目に熱中するわけじゃない。使った上で自分の考えをしっかり持つ。中立にはいるんだけど、とりあえずいつもまずやってみる。このスタンスが大事なんです。一体なぜこの冷めたミーハーを勧めるのかというと、常に新しいものをとりあえずやってみる習慣がある人というのは、他人の考えを頭ごなしに否定したり自分が古い考えを押し付けたりしないからです。最初は嫌だと思ったけど、やってみると意外と良かったという感情体験が人生の中で多ければ多いほど、新しいやり方や考え方に対して受け入れやすくなります。心理学で一貫性の法則というのがあります。人間っていうのは自分がこれまでずっと続けてきた行動をつい続けようとしちゃうんです。いつも新しいことにトライをしている人が突然他人がやっている新しいことに対して非難するってことはありません。私も仲良くさせていただいている時代を作っているようなリーダーたちは、新しいものに対してすごくこう寛容です。まずやってみようとするんです。私は日本最大級の社会人向けプログラミングスクール、テックキャンプを運営しています。なんでこんな人が受講するのって人がたくさんこれまで来ました。例えば本田圭佑さんはワールドカップ直後に受講してくださいました。他にはスカイマークの会長の佐山さんとか、他にも大きな会社の経営者がたくさん来てくださいました。そういう時代を作っているリーダーほど新しいものに対して少しでも学ぼうとするんですよ。私の知っている優秀なリーダーはみんなとりあえずやってみよう精神があります。普通の人がいや自分なんかにはできないかもなって思ってる間にもうやって終わってるんです。今たまたま例としてプログラミングの話をしましたけど、もちろんもっと簡単なことから始めてもいいです。あなたも流行ってるって知ってるけどやってないことありますよね。というように抽象的に言ってもわからないと思うんで、私が具体的な例を挙げます。今更ヒカキンさんの動画を見る、名前は知ってるけど意外と動画はまだ見たことないって人いるんじゃないでしょうか。今世界で一番伸びてる SNS TikTok をやってみる。別に投稿しなくていいです。動画を見るだけでもなぜこのアプリが伸びているかっていう理由がわかると思います。その他にはあとはゲームですね。フォートナイト、動物の森、マインクラフトをやってみる。何が面白いのかやってみないと分かりません。最新のアップル製品を買ってみる。今なら iPad Pro とかいいんじゃないですかね。もうタブレットがノート PC の代わりになる時代が来てます。 Netflix の人気ドラマを上から順に見てみる。私がおすすめした中二病アニメランキングトップ10を全部見てみる。別にやったからといって大好きになる必要はないですよ。結果的につまんないと思ってもいいんで、とりあえずやってみる精神が大事です。そしてできれば良いところを見つけてね、自分がやったことに対して肯定
定的になった方がいいです。どんなものにも必ず良いところはありますから、人生楽しまないと損ですよね。これからの時代で活躍しようと思うんだったら、自分の価値観を常に更新していかないといけません。過去の常識、過去のやり方にとらわれているとあっという間に置き去りにされてしまいます。置き去りにされてしまうと、その置き去りにされた自分を守るために老害化していくんです。そうならないためにも、ぜひね、冷めたミーハーになることをお勧めします。具体的に何をやればいいかってことも話しました。私も何でも新しいものは試してみるようにしてます。ミーハーは最高の褒め言葉です。ということで、今回も最後まで見てくれてありがとうございます。いくつかお知らせの後に最後に復習します。私の経営するディブリは日本最大級のプログラミングスクール、テックキャンプを運営しています。未経験からプロのエンジニアになりたい方、もしくはビジネスマンで教養としてテクノロジーに強くなりたい方、ぜひ無料カウンセリングに来てください。あと、もしまだこのチャンネルの登録をしてない方がいれば、このチャンネルでは仕事や人生に役立つ話をできる限り短く分かりやすくして配信しています。これからもあなたに役に立つ動画を上げていきますので、ぜひよろしくお願いします。では最後に、記憶に残るように今日の話を復習しましょう。今回は邪魔でしかない老害の行動トップ3を発表しました。第3位は頼んでもない自分の話をずっとすること。第2位は年下に対してマウントを取ること。第1位は自分が分からないものを否定すること。その後になぜこんな老害行動を取るのかという分析をしました。免疫マップを使って裏の目標と固定観念を明らかにしました。老害にならないためのアクションプランは、冷めたミーハーになることです。まずは何でも新しいもの、流行っているもの、人がおすすめしたもの、試してみるようにしましょう。そうすることで、人がやっていること、新しいものに対しても寛容になることができます。今回の動画面白かったでしょうか。もし今回の動画面白かったなと思ってくれた方がいれば、高評価、コメントをしていただけると嬉しいです。もしくは Twitter なんかに、まこまで社長と名前をつけてシェアしてくれると、たまにエゴサーチしてるんで見ることができます。これからもあなたの役に立てるように動画を作っていきますので、ぜひよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。